はい、なぎです。こんにちは。ああ、もうおはようやな。でも、今日はまあ珍しく本当に調子悪いな。体が重くて腰が痛いっていうのは、風邪の菌が腰に来たんかもしれん。夏の終わりでちょっと弱ってます。まあ、大丈夫ですけどね。皆さん、心配かけてしまうので、あまり愚痴ない方がいいんですけども、だいぶ弱ってます。これ今日はだから、どうやろう。まあ、できるだけ頑張ります。僕が青春時代一番最初にできた彼女がおった頃に車の中でよく聞いていた、稲垣潤一さんの夏のクラクション、まずこれをいきます。あの時のカオルちゃんは本当に綺麗かったですね。とっても可愛くて、僕ちっちゃくて可愛い、女の子がもう大好きです。幼い頃に妹を少女で3歳になってすぐ亡くしたので、その妹に対するロリな気持ちかな、もう少女に対するこう温かい気持ちと若い女の子に対する気持ち、どっちからかというと少女に対する気持ちが憧れが強いのでロリですね。はっきり言ってね、ロリポップやね俺はね。だからちっちゃな子供、女の子でも可愛くてミルキーな子が大好きですね。あんまりアダルトのっていうのは大人の人はちょっと苦手かもしれません。で、いきます。ナザルクラクション。イエー。海沿いのカーブを君の白いクーペ曲がれば夏も終わる。悪いのは僕だよ、優しすぎる人に甘えていたのさ。傷口に注ぐ銀のようだね、胸が痛い胸が痛い。夏のクラクション、ベイビーを一度鳴らしてくれ。 In my heart 夏のクラクション、あの日のように聞かせてくれ。途切れた夢を揺り起こすように。海沿いのカーブを二つの夏過ぎて、今年も一人きりさ。夢を捕まえてと泣いたままの君が、波まで手を振る。傷跡に触れたまるでナイフさ。瞳閉じる夏のクラクション、ベイビーを一度鳴らしてくれ。 In my heart 夏のクラクション、風に消されてもう聞こえない。 With me alone、 Lonely summer day、 夏のクラクション、 Baby もう一度鳴らしてくれ。 In my heart夏のクラクション、あの日のように聞かせてくれ。つまずきそうな僕を振り返り。
ね、いや傷ついた心は あのまま那須のクラクション稲垣淳二、僕も近いかな、難儀でした。ぜひまだ友達になってない方はチャンネル登録ボタンを押してくださいね。この辺にあります。まだ来てくれ、まだ来てくださいね。 See you。